つらつらとよいそかにおもみるに人は善悪の共によるべし人はくたくめばおのずから天の戒めを身に受けて末に我が身を滅ぼすとこれこれこじの金言この始まりてめでたく108代の帝お家町の院の行にあたりてこれは天正4年天下と仰ぎ立て祭る大将は織田龍造寺山城の神あのことで日本の兵を切り沈めしたご武士を味方につけがままに天下の位を受け音にも聞こえし石山城にござすえたもその頃九州吟味のそのために出しをかる大名には信長公のいとこにあたり織田龍造寺山城の神あのこと手音にも聞こえし秘伝の国佐賀の城にござすえたも天の国筑後日本の国三国の大将家を守る労働には鍋島家があってるつなく陣馬や備前竹斧と土井の絵紙に花田の任務五条壁いた島の神明日でなもたかきこの国聞くちやワイフの女赤落ちくらいの醤油ただこうもう
町に西門同じく重住本性を名乗る関西門水島海島小川の武蔵入りへ入り船六花の根立花左近蓮の池かまちに西門同じく重住本性を名乗る関西門巻目の誕生するがの根ここらがたりをはじめとしそのかさんの諸侍へ秘密御前に集めて信長高信公押し立てまつるいよよたかに高信公は火をくらせたもはあまり御前のめでたさにある日のこと家中一同をめでおりに招き養子家中の方々今日招くはほかぎにあらず弓は袋矢はやつぼ剣は鞘に収まる世の中とはいうものの謀反を起こす世の中なれば人質を一人ずつ人質持ち人々から取っておくならば例えば本逆起こすとも親はこの煩悩にほだされてとどまるが世の習いこの段会場を回されよ仰せにはっとご家来衆は5年で住みすり流すにわかに会場したためて家中に会場めぐすなら人々を会場見るよりも我も君の務めに捧げん我も君の務めに出さんと我も俺もと来る人質はまず一番に陣馬や全竹尾のとの末に虎若丸とて15歳に小川の武蔵が世の末に菊若丸とて10歳なり町西門の世の末に千若丸と申して8歳に走りげ直澄の世の末に新若丸と申してわずか3歳になりいまだ御前の務めもかなわぬゆえ落ちやめの音愛添えて御前の務めといださるるはそかまたの人々俺も我もとよ君の御前にあげらるある日のことに高信公は大輪なおずみを目通りに招かれやいかにもなおずみ今日夜が招くもほかぎにがらず肥後菊池赤星は二人の子供を産みながら一人の人質をいださぬは潮に二丁の弓引くかただし謀反の兆しあるやとて
大義ながらその方はこれより死後を菊池に駆け下り、赤星が所存のほどきっと聞き取ってまいられよ。ははおしゃにはと直澄はひの皿をまかりたちに以後菊池と急いでゆく急げはうちの信子と限りなしかずみかにあたる日は菊池ワイフに月にける玄関に立ち寄りお願い申すお頼み申す言葉に置くよりもいでくるこの人はないの醤油いやもしどなた様かと思いますれば田尻直澄様ではござりませぬか。肥前の佐賀よりはるばるとご苦労にて候。おいやただいま直澄君のお言葉に従い使いに参ったるもので候。さようでござりまするか。しばらくお待ちくださりませと奥の人間に参り右の次第を申し破ればしからば奥の人間にというもので早速再び出て奥の座敷に案内をされる。申し直澄様主人来ないこの頃長な患いで今だようやく杖を力に屋敷法要するぐらいなことでご無沙汰ばかりでござります。いやご病気でござるか。そりゃお気の毒千番じゃが何にも知らずに参りました。赤星殿は寝巻きのままにすごき帯じっと引き締めてしずしずはあ珍しや直澄様か。赤星殿確かにご病気というお話いや長なとこについてしかしながら直澄殿や今日御身の恩義では何か司祭あってのことと承るが他ではござりません。この頃人質を持つし人質は一人ずつの人質を差し上げねばならん。ご承知の通りと存じますが君の仰せにはご貴殿一人何の訪れもなきゆえにこの度君のお言葉には非業菊池は二人の子供を産みながら一人の人質を言い出さぬは週に日曜の弓引くかただしは謀反の兆しがあるかきっ
と聞き届けてまいるその御意にて候。おい半星直純様。なるほど貴殿の仰せのとおり会場は試験そうらげども病気中のことなればただいままで承知ながら無沙汰をいたして候。これより病気併用次第に兄三郎なりと妹の安なりとどちらなりと召し連れて君の御前に参り君に万事をよろしく頼む上からはしばらくの間差し控えくださるようどうぞお伝えくださりませ。なるほどなるほど。赤星殿はお二人の子供でさえもそのとおり。覚悟す直純は杖にも頼りにもならない子供じゃがたった一人のせがれ年を数えてわずか3歳。御前の務めもかなわぬゆえ落ちやめのうとさし愛添えて御前に差し上げ候が今日はお手打ちにはなるまいか。明日は無礼とがあるまいか。赤星様親の子供に煩悩は限りはござりません。直純赤星の話のところに人の方よりもからかみを開きお許しくださりませ。ただいまこれに参りしはせがれでござります。田尻様のお越しの様子は人間のうちから残らず聞きました。非然の君より勤めに登れとの使者と受けたまわる。侍の家にまで来て侍の習いならば父上様一日も早く佐賀の城に参ります。どうぞおいとまくださりませ。おお三郎しからばそちは佐賀の城に参るか。あっぱりでかした三郎丸。さすがはくないがこであるぞ。その儀にあらばせがれ一刻も早く用意をいたし田尻様の恩ともして秘伝の佐賀の城に参られよ。ありがとうござりますと父の一間を下がられていかにも竹若丸おるか。若君様我はこれよりの佐賀の城に参るから友の支度をいたされよ。はっと答えて力の竹若丸はお前とは思えども襲名ならばでしもなしそうすなじなに触れをなす十は6人の友で三郎丸のいでたちはにも派手やかに下には白の長襦袢山
バと色の泡汗したち細帯つえに目ぐす大名結びに引き結び大剣取って落としだしそれだし取っては竜にたまさみまたの人々も思い思いに見たくなさる16人の御友で死の御前とがらる御前になりければ両の手をつえてはつもりを下げ申し上げます父上様これでおいとまいたします用意ができたら三郎よ早く佐賀の城に参られよとはいうものの門出の言葉に一言だけ言うておくよくも聞かれよ正体肥前の佐賀の城というところは山岳国からあまた購買衆が集まってたくさんいられる必ず君に無礼をそれではないまた購買衆と喧嘩口論指でも刺されるような憎まれることはいたすまいぞもう一つついでに申すことは幾年おらねばならぬものかたとえどのようなことがあってもの酒と女にはせがれ心を許すな酒と女に心許せばあだな命を失う難が来るこれさえ言うておけば用事はないもし直純様12歳のせがれをよろしくお頼み申しますいやいや必ず赤星様ご心配がそばすなとそれまでそろ赤星殿ご苦労でござるたじりなお住様さらばさらば父上様おさらばおさらばご一門の人々はこれより口にワイフまかりげたちまたの人々も門前までは見送られワイフの上手にして黒出すのは秘伝の国高信公の本性して急がる愛のは道中は預かりまして着いたるところは佐賀の城高信公の御門殿三郎丸いやあなたただいまこれに参りしは四五の国菊池赤星のせがれ三郎丸ただいま三条をつかまつる万事取り次ぎお願いつかまつるとおす言葉に
またの人々は菊池ワイフの若君と出迎えをいたし殿の目通りに案内をする。でも午前に相なりは両の手を使いつもりを下げ申し上げます御殿様。ただいまこれに参りしは菊池赤星のせがれ三郎丸にて候。ただいま参上いたしまし。おお、誰かと思いおればその方は赤星のせがれ三郎丸と申すかの。初にそなたの顔を見たのじゃが、世の中というものは三郎面白いものじゃ。ただ今までは五条熊兵衛の世の末に熊十丸、いまだに15歳だが熊十ほどの美男子はあるまいと思っていたが、そちの顔と熊十の顔を比べてみれば雪と墨とのあだ違い。そなたが雪で熊十丸が墨。いや三郎、とんだことを言うたが、対面は初なればもそっとちっこをより塩と家来の杯をいたすぞと棒から高信公は教師杯取り出し一本組んでからと欲し三郎丸に下さる三郎丸斜めに頂戴し、早三言も過ぎゆけば我が君様と差し返す。いや、いかにも三郎、その方は午前次間役を申しつけたるぞ。ありがとうございます。上りし日より三郎丸は午前次間役、また熊十丸は殿のおそば役、終終豊かに日を送るある日のことに高信公あまりその日の寂しさにそば役の熊十丸をはじめ次間役の三郎を招き、やは両人今日は夜が目通りで将棋をいたせ、またすごろくをやってみよ。この度は碁をやれよ、歌を読め、詩を作れとご将棋歌しすごろくと望まれましたが、熊十丸は15歳、三郎丸は12歳、三つも劣る三郎丸に何一言も勝つことはさらになし。これをご覧になって殿様が「いやいかにも両人見事じゃ、面白い。これから先は武士の第一は剣術じゃ。夜が広庭にてさあ剣術の稽古をいたせ。」仰せにはっと両人は広庭さして飛んでゆく。家中の侍方がこの吉を聞いて「いやー、そば役の熊十丸殿と四行赤星殿と剣術の稽古、どちらが手振りがいいかな。」何を言うたところでまだ年若いや。いや若いとは言いながらあの三郎殿は優しい男ぶりだ。なんで優しい男ぶりで熊十殿に勝つものか。どれがどっちがどっち行くかさっぱりわからんわい。
またの人々は三郎は丸と熊十丸の稽古見物船俺も我もとくるりと通り巻く白庭のそのところで両人人を東よりぶち込んで一生懸命上を払えば下にとぬくる下を払えば飛び越え羽やここへしばらく間は互いに両人力のあらん限りに叩くたりしばらく間の戦いを見物一度の人々は素早くに味方もあれば次間の人に味方をする者もある。いや熊十殿行けよそじゃしっかり一歩の方では三郎殿その調子で行けよおいにやれよとは言わい声張り上げしばらく戦うそのうちに三郎丸は熊十丸の面を望んでごめんでござる。おこせでござる。二番うちも負けたれど熊十丸が参ったと声がかからん。またがお堂でござると三つの品を一々に真正面で受け止むるこのよし眺めたご一度いや赤星殿あっぱれなでかされたぞ赤星殿めでたでかした赤星殿と喝采の音は天も崩るばかりこのよしをご覧にあいなって高信公はやはり両人勝負は見えた。これでよかる。まずよが目通りに参れと高いところから声かけながら人間に下がらる。三郎丸はちり打ち払い行儀正しくもしないも音のところに収め君の御前に上がってゆく。残りし熊十丸はさては残念口をしやご将棋私にも散々負けこういう大勢の人中で武士の第一剣術に負けて残念口をしや私やご将棋に負けたはいとはねど武士の第一剣道に負けたが口をしやたかでかちれたる12歳のあの三郎
よくも我にや侮辱を与えた恥を塗りた。我が身の悪いを棚に上げ、世にも憎きは三郎丸。しばらくの間無念の涙、人に見られてはなるまいと切り打ち払いながら君のお目通り行儀正しく挨拶を登ればよい風もではぬ。今日は見事じゃったの。よくもでかしてくれた熊十丸。やっぱり年の句というものはありがたい。世は嬉しいぞ。なぜならば三郎、そなたは12歳、熊十そちは15歳。三郎丸が熊十丸に勝つはずはない。必ずそなたに花を咲かしてやろう。花持たせようと熊十丸はわざと負けてそなたに勝ちを譲ったのじゃ。熊十丸、そちは偉い。やっぱり負けた。ことは12歳に1年前にしてやろう。武士の同情を持って負けてくれたのじゃ。そういう嬉しいことはない三郎。必ず勝ったと思うなよ。そちに勝ちを譲ってくれた。さあ双方に世が杯を取らするぞと目と桜にくださる。互いに両若者は斜めに引き受けて早三言過ぎゆけばお殿様と差し返し、三郎丸は次の間に下がってゆこう。その日は難なく収まったが、収まりにこいは熊十丸。これより三郎丸は世にも憎きやつ。殿が申すには我をわざと負けて三郎に勝たせたと申されたが、それは殿の自己口。我は負けてしまったのじゃ。わざと負けてはおらん。年も取らないあの12歳の三郎目に負けたるはよりも憎きあの三郎丸。どうがないたして無念ばらしをいたさにゃ腹の虫が収まらん。さてもものの後日も暮らすそのうちにある日のことに少しの言葉の誤りを取り上げ高信公は「いや熊十丸、その方は武士法者め。今の言葉は誰に申したのじゃ。己見たような知恵足らずめを世が御殿にそば役と召し使うかゆはない。目通りかなわん。これよりこの場を切り玄関役に任せやがりょらな。こゆにおいさげ丸を玄関役に追い下げて次前役には三郎丸を
午前に呼び寄せ午前そば焼くと申しつけられたるが、これが御殿騒動のもとはこれより御前を下げられし熊十丸は玄関に立ってみてみしやのとりどり秋のまでも今朝までもそば焼くいたせしそれがしがなんぼぶれがろうとも役もだんだん多い中漫座の中でどうして原価役が務められよう。今宵はこれよりにも人目を忍び殿の人間に忍び込みそばに眠りし三郎丸刺し殺して返す刀に腹一文字にかっさばきこの世をさらんと覚悟を定めし熊十丸はそのわしのくれる待ち受くるその日は次第にくれてゆく一個が庄屋で二個が四つ三個夜中になるならば人の寝息を伺い脱ぎ足差し足忍び足じっと忍び寄って愛の建物すと開いてみれば高信君も昼の疲れ三郎丸の釈迦は湯船のありさまありがたいはあよくもよくもくたばるおるわいよし己にこき三郎覚えておれと脱ぎ足差し足忍び足でいっとよっては腰の一とずらりと引き脱いで目こぎには裏表に随分の湿りをくれ三郎丸を馬またがりに打ちまたがり逆手に取ったる刃を食道機関の急上並んでうた刺そうとしたが待てよ人一人刺し殺して我は切腹いたして死ぬるは武士の道とはいうもののここですこの熊十丸が死んでしもうたなら後に残りし父熊兵衛が何のために死んだであろうか熊十が悪いのか三郎が悪いのかどっちがどっちやらさっぱり分からずに後で父が心配するであろう悪いこととは思いでもこれから病気と殿をたばかって病気願いをいたし屋敷に帰り父にこの話をしたならばこれから先は父がどうするのか父の胸三寸に任せようそうじやそうじやとそのまま忍びがしでご玄関に下がりその世があくれば早速病気の手が願いをすればそういうこととは高信公をご存じなくしからばそちが病気とあらば大事なことじゃ屋敷に下がってきっと養生いたしてまいられよありがとうござりますると。我が家をさして戻っていく
我が家になれば勝手なれたる玄関口。父上様、父上様、お許しくだされ。父上様。熊兵衛は玄関に立ち入りからかみを開き、おお、誰かと思え、せがれじゃねえか。おお、せがれ、逆たぶりにごてん下がりをさしちゃったの。さあさあ、こちらに上がり、上がり。何ぐずぐずしているのじゃ。ん？大層顔色が変わっている。どうしたんだ。炎上気兼ねがいるものか。我が家に戻って誰に炎上するところがあるかい。おいおい、おや。ああ、女房。今せがれが御殿下がりをした。早く名衆珍名を出せやと。早速人間の方に二親が数の名衆名物を整えて、せがれ熊十丸をいさむれども両眼には涙がいっぱい。不思議と眺めて熊兵衛が、いやせがれ、いつもに変わって進まぬそなたの顔、何かを君に無礼とかでもいたしたのか。遠慮気がねえいるものか。親子の中じゃつぶさに語って聞かせれよ。貸してみよう。涙を押しのごに父上様。そば役のことはよくご存じ。おお、そなたがそば役は100も承知200も合点。それがどうしたのじゃ。はい。実はそのうちに菊池のワイフから赤星が参り、殿のお言葉には今まで熊十より他に美男子はないと思うていたが、熊十の器量とそなたの器量、物に例えれば雪と墨との違い、熊十墨、三郎が雪、それだけはいとわねども父上様、ある日のことに継間役を準じられたる三郎は呼び寄せ、私やご将棋すごろく何一言も負けてしまい、それ負けたはいとわねぞ父上様。ある日のことには家中侍のその前で武士の第一剣術に散々に負けてしまい、これが無念残念でござります。ある日のことに我が言葉が使いよの悪い殿様が無礼己見たようなものは余がそば役に召しつこうかいはない。目通りかなわぬ玄関板に追い下げられ父上、昨日までも今朝までもそば役いたせちそれがしが三河国の侍のその前にそうして玄関役が務められよ。よりも憎きは赤星と思い、夜のことに忍び寝首を刺して返す刀で死んでしまおうと忍び込んで、ままたがりに内またがり刺そうとしたが、このまま死んだらどっちがいいか悪いか、後で父が心配するであろうと思い、そのまま御殿に下がり夜の明けて病気と偽って屋敷に下がってきた。せがれの身の上お父上、どうぞご推理をくださりませ。お、そうか。よしよし。その方が武士の第一に負けたにせよ、昨日までも今朝まで